困ったこいつは困った。先日対談企画を立ち上げたんですけども、一つ問題が発生したんです。これからきっといろんな人といろんなシチュエーション、ロケーションで対談の撮影をすることになると思うんですけども、どうしても避けては通れない問題に気づいてしまいました。そう、音声の収録なんですよね。いつもはこんな風に部屋の中で撮影して、マイクをそこに設置して録音して編集しているんですけども、これが仮に外での撮影になるとそうはいかないんですよ。環境も入るだろうし、機材の設置なんかもすごく手間がかかる。じゃあどうすりゃいいんだ。あれしかないんじゃないかな。あれしかないだろう。というわけで買ってきました、ピンマイク。というわけで今回は機材ネタでございます。こちらオーディオテクニカのAT9904、 はい、こちらを買ってまいりました。早速中身を出しましょう。よいしょっと、はいはい、まずよいしょ、マイク本体ですね。マイク本体、ケーブルが結構長めで、クリップ、まあ、こういうところにねつけたりするクリップに、はい、ウィンドジャマーかな、あ、ウィンドスクリーンね。そしてマイクを入れるための袋が入っています。はい、今回購入しましたこちらのオーディオテクニカ AT9904 なんですけども、さっきも言いました通りピンマイクです。こんな風にクリップにマイクをつけて、よいしょ、まあ、こういった襟元にこうつけて、こうやって音声を収録するものです。ピンマイクのいいところはやっぱり人の口とこのマイクの距離が近いところにあるんですよね。今収録しているマイクはここからちょうど1メートルぐらいのところにあるので結構距離があるんですよね。マイクの距離が遠いと何が不便かって、動画の編集をしている時にやっぱり音声の音量を上げなきゃいけないわけです。僕だったら編集中にこのマイクで収録した音声を20デシベルぐらい上げているんですけども、そうするとこのマイクを通して入っているホワイトノイズも一緒にサーっていう音がね上がっちゃうんですよ。でさっきも言った通り、こうやって部屋の中でこの1メートルぐらいの距離で収録するならまだいいですよ。これが外に出て3メートルぐらい離れたところ、こういったところで話したときに、こんにちは、あたりですって言ったときにすごく声が遠いでしょ。でもこのピンマイクをつけることで、どんなにカメラから離れようが、ここのマイクの距離はずっと一定なんですよ。で、このマイクの音声を収録するためにやっぱり録音機材が必要ですよね。というわけで同時に購入しました、こちらオリンパスのボイストレック V822、 こちらを2つ購入しました。それでは早速開けましょう。中身を出します。じゃんじゃじゃん、ぜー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 と、はい、中に入っているのは、はい、V822 本体と、あ、予備の乾電池も入ってますね。で、ポーチ、そして、あ、イヤホン、そして説明書たちがいっぱい入ってます。電池は単41本ですね。よいしょっと、はい、これで OK。今回この IC レコーダーを選んだ理由はまあいくつかあるんですけども、やっぱり一つは録音のサンプリング周波数、ビットレートが幅広いっていうことですよね。はい、このボイストレック V822 には録音モードがいくつかありまして、まずこちらリニア PCM に対応しています。これはすごい。そして MP3 の 256kbps、 そして MP3 の 128kbps、 そして WMA Windows Media Audio ですね、こちら2種類に対応しています、はい、そしてもう一つ、録音した音声ファイルを、はい、直接この USB でパソコンに挿してパソコンに転送することができる。これは便利。ここで一つ補足です。今回購入したこちらのオーディオテクニカ AT9904 の他に AT9903 というものがあるんですよね。で、マイクは多分全く同じものを使っています。で、こっちがだいたい2500円ぐらいで、9903の方はだいたい4000円ぐらいで購入することができます。じゃあ何が違うのか。今回購入した AT9904 は外部から電源を供給しないと作動しないプラグインパワー方式というマイクで、AT9903 の方はもちろんこちらもプラグインパワー方式ではあるんですけども、付属で電源ユニットがついてるんですね。なので AT9904 の方は接続する機械がプラグインパワーに対応していないと作動しないんですけども、 AT9903 の方はプラグインパワーに対応していなくても電源ユニットを間にかませれば使用することができます。
で、今回購入したのがこちらの AT9904 プラグインパワー方式のみに対応したマイクで、同時に購入した IC レコーダーがこちらボイストレックの V822。 まあもうお気づきでしょう、こちらの IC レコーダープラグインパワーに対応しております。それでは早速使っちゃいましょう。こちらマイクという書かれているプラグに、はい、マイクを差し込みます、はい、そしてマイクを、はい、まあこんなこの辺につけようかな、この辺につけてちゃんと口に向かってね、マイクがマイクの先端が向くようにします。まあ、あとはまあ目立たないようにこうやって服の中を通して、よいしょ、うんうん、マイクがあるのはわかるけども、まあそんなに目立たないでしょ、こんな感じ、こんな感じです。で録音するわけですよ。まあフォルダを設定して、はいはい、でこのまま録音すればいいのかな。お、録音開始してますね。じゃあまずこっちのいつも使っているマイクからいきましょう。こんにちは、あたりです。ただいまマイクのテスト中です。それではこちらに、ピンマイクの方に音声を移しましょう。いきます。こんにちは、あたりです。ただいまマイクのテスト中です。どうですかね、結構音がこもってたんじゃないですかね。うん、ちょっとじゃあ音声を加工してみましょう。いきます。じゃあまずこっちのマイクからいきましょうか。こんにちは、あたりです。ただいまマイクのテスト中です。それではピンマイクの音声に切り替えます。いきます。こんにちは、あたりです。ただいまマイクのテスト中でございます。それではピンマイクの音声を若干加工してみましょう。いきます。こんにちは、あたりです。ただいまマイクのテスト中でございます。どうですか、まだちょっとこもってるかもしれないですね。というわけでこちらの機材を2セット買ってきたので、まあ対談企画で撮影をするときなんかはこちらを使ってみたいと思います。はい、撮影に参加される方はよろしくお願いいたします。そういえばこれってビデオカメラにつけられないのかな、ちょっとつけてみるかな。よいしょ。はい、ご視聴ありがとうございました。というわけで今回はこちら対談企画用の録音機材を購入してきたので、報告とそして検証、実際に使ってみた動画を作成してみました。それなんかちょっと使い方違うよとかね、いう方がお気づきの点がございましたら、ぜひともコメント欄に書き込んでいただければと思います。はい、というわけで対談企画にはこちらの機材を持って行って、はい、対談したいと思いますので、まあもうね、第1回のその対談をする相手の方にはもうメールを送って、日にちとかも段取りを決めて、もうあとは撮影に挑むだけっていう感じなんでね、その第1回以降はどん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 皆様にもうメールを送って対談をしてっていうのをやっていきたいので、まだまだ全然応募を受け付けてますので、ぜひとも応募してください。こんなところかな。はい、それではまた次回、バイバイ。はい、ただいま録音レベル高の録音モードがリニア PCM で録音しております。いかがでしょうか。ただいまマイクのテスト中でございます。録音レベル高の録音モードが MP3 の 256kbps でございます。ただいまマイクのテスト中、マイクのテスト中。録音レベル高の録音モード MP3128kbps で録音しています。ただいまマイクのテスト中、マイクのテスト中。録音レベル低の録音モードリニア PCM で録音しています。ただいまマイクのテスト中、ただいまマイクのテスト中。録音レベル低の録音モード MP3128kbps で録音しています。ただいまマイクのテスト中、マイクのテスト中。